会場にあた皆様こんにちは。こんにちは。私たちはつくば市にやってまいりましたキリキリマイでございます。筑波大学の学生を中心に地域の社会人高校生たちと一緒に、日々楽しく活動しておりますユニバーサルソーランという、コンセプトを掲げておりまして、見る人もそして踊る人も誰もがみんなで一緒によすこいソーランを楽しもうというものをコンセプトに活動しております。今から演舞させていただくのは夢花火という曲になります。この曲は、毎年6月に、愛知県豊川地方で行われています豊川おいで祭りの総取り曲となっております。手筒花火がモチーフとなっておりまして、花火師たちのかっこいい姿、そして夜空に燃え移る美しい火花の様子を表した演舞となっております。先ほどのクラッコさんの鮮やかな演舞の次は私たちの力強く、若さにあふれた元気いっぱいの演舞をお届けいたしますので、どうぞ皆様お手拍子お心拍子のほどよろしくお願いいたします。それでは参ります。お客様によろしくお願いします。
ありがとうございました。キリキリ舞でございました。ありがとうございま元気。した。背中に北条っていうことかな。ねね、焼酎の名前みたいですね。常に北条。常に宝。